でかいの入ってまいりました。皆様ちょっとここで1点だけ、では改めましてですけど、ゲスト奥までナイトショー。いや今の話素敵やん。なんか素敵やん。なんかこれも入ってもらう。皆さんちょっとその前に次行きたいんですけれども、1点だけここの暖炉今火ついてるんですけど、これなんですか？ファイヤーのこれ今お店の人に確認したら誰も火つけてないらしいんですよ。勝手についたもんってドンエンダーどんだけの隅に恋焦がれられるってどういうことや。お前でも多分安全やと思うのでそれだけお伝えしようかなと思います。じゃあここからせっかく今回まあ色男じゃないですか。なんか何せこんな顔に生まれたまあでもせっかく今日また素敵なミュージシャンお三方いるので、ここからちょっと歌い手は休憩します。ここから3曲でいいですか。3曲一気にインストラメントの演奏お楽しみいただければと思います。では桜ブアンバン